構好きでなんか、食べてた記憶がありますね。大阪府21歳しずさん。ハマスタのアイスみかんみたいなやつ。あと宇治金時ですが、私の地元の有名なかき氷屋さんは小豆が乗ってません。でも名前は宇治金時。しかもシロップっていうより抹茶粉をそのまんまかけた氷なので子供は食べれないと思います。大人でさえなんか茶道してるのかって感じのかき氷ですが、一度食べるとハマります。面白いですね。埼玉県ベーコンさん。いちご味。一応いちご味のお菓子が好きなのでかき氷も氷いちごを選びます。そしてツイッターの、方ですが、ひかりさん36歳、大阪の方。子供の頃はメロンでしたが、大人になってからはブルーハワイかマンゴー。なっちゃん、私はブルーハワイ味。トミーさん、ミントグラニータモヒート風ということで、かなり洒落たかき氷をですね、レシピとともに書いてきていただきました。ラム酒とか入ってるらしいですね。大人のかき氷ですね。東京都江東区のトミーさん。私はマンゴーが好きです。マンゴーもあるんだ今。すごいですね。東京都タイガーさん。ブルーハワイ。ブルーハワイ結構多いかもしれないですね。東京都豊島区の焼きとんかつ3代目さん29歳。ブルーハワイが好きです。山梨の男さん。メロン。浅野真紀さんは宇治抹茶練乳かけ。やっぱ抹茶味も結構票入ってますね。青森市の山市さんはミルクが好きです。いちごと合わせていちごミルクもいいです。ミルクもやっぱり王道ですよね。伊田くん、小豆ミルクかなと。ドアモモ太郎クロウさん、岡山市の方は宇治金時。アークさんはみぞれ豆乳。みぞれ豆乳じゃない。豆乳じゃないですね。練乳ね。練乳。夏美さん、いちごミルク。俊介さんはレモン。そして鍋さんは伊勢の赤福氷の味です。なんか有名ですよね。小豆となんか抹茶、宇治金時みたいなかき氷だった気がするんですけども、伊勢の赤福氷。ジャックさんは台湾マンゴー。台湾マンゴー味っていうのもあるんですね。そして埼玉県おなにさんはいちご。ということでもう割れました。それぞれバラバラな感じで皆さん好きな味を書いてきていただいたんですが、私のジャッジメントはブルーハワイでいきたいなと思います。もう子供の頃ね、青にものすごく惹かれて、なんかいちごとかレモンとかメロンっていうのは味の想像がこう結構できるんですけど、普段こうジュースでね食べてたりするじゃないですか。でもブルーハワイってなんだみたいな感じで、青に惹かれてね、でベロをこう真っ青にして、でなんかこう友達とこう舌をこう出し合ってね、無邪気に食べてた記憶が蘇ってきますね。さて次回のテーマは9月シルバーウィークがありますね。5日間なので、このシルバーウィークをどう過ごすかを聞いて